南部チャンネル。皆さんこんにちは、南部チャンネルです。いやー暑いですよね。まだちょっとエアコンつけたいと思います。インバーターの電源を入れます。スイッチオンで、ご利用可能です。これでスイッチオン。あ、クーラーの電源入りました。結構走ってきたんで中冷えてるんですけども、ちょっとやっぱりエンジン止めたら暑いですよね。今日は実はこのハイエースナローサイズ、一番小さいハイエースで、こちらの車は、ハイルーフになります。高さだけが高い車になります。その中で私自身のキャンピングカー、実は本当にオーダーで作らせていただいて、自分なりに必要だなと思うものを実際1年使ってきて良かったなという設備についてご紹介したいと思います。まず一番といいますか、やっぱりこれはたくさんある方がいいなと思ったのは第5位です。コンセントのスイッチです。スイッチでもコンセントですね。 USB とかも含めたコンセントの数です。それではご紹介したいと思います。まずこちらキャンピングカーのキッチンになります。キッチンのこちらにコンセントが2箇所と、そして、その下の方に USB と 12V のコンセントがあります。こんな感じですね。そしてキッチンの奥の方に実はこちらですね、こちらもコンセントが2箇所あります。これね、一つは運転席に引っ張ってまして、運転席の方からコンセントを使ってます。もう一つはこちらコーヒーメーカーを常設でしてますので、これを挿しております。こんな感じでコーヒーメーカーを走行中も固定しております。そしてそのコンセントがこの奥にあります。ちょっと見にくいですかね。はい、こんな感じであります。そしてこちら、今ダイニングモードになってるんですけども、このソファーの一番こちらに、こちらに2箇所コンセントがあります。これね、枕元なんで結構これ便利いいんです。もしくはこちらでデスクワークしたりとかするときとか、あと調理をするときにこちらのテーブルからこのコンセントがすごく近いので、こんな感じなんですごく便利です。実はねまだあるんです。ちょっと後ろに回ります。はい、こちら車内からちょっと見にくいので後ろ出ました。こんな風にこちらベッドの一番後ろの方にコンセントが2箇所と、同じく USB と 12V がこちらついております。こんな感じです。室内こんな感じになってます。はい、コンセントに続いてこちら第4位、収納です。収納も実はちょっとこだわりまして、こんな感じで結構高さもあるんです。こちらに収納があります。まあ頻繁に使わないものはここに入れたりしてます。そして走行中も実は扉が開かないようにロックされるようになってます。こちらの場所がちょうどこのようにエアコンの下にあります。そして車内戻ってまいりました。こちらエアコンの上の部分、ここも収納あります。
収納と合わせてこちらがフックをかける大きなフックと、それとこちらもこんな感じで仕事着なんかをちょっとこちらにかけたりとかしてます。意外とねこれあるだけで便利いいんですよね。でこのしっかり大きいなものも割と長いものもかけれますんで割と便利です。続いてこちらのエアコンの前の一番後ろの席の下にも大きな収納があります。このね椅子の下の収納って意外と便利いいんですよね。はい、椅子の下の収納がこんな感じです。ちょっと全部見てこんな感じで、シートベルトをね使わないとき中に入れてるんで、ちょうど後ろのねタイヤの上になるんですけど、こんな感じで、ここも意外と便利がいい場所にあります。続いてこちらの前のシートの方にもシート下が収納となっております。展開していきます。こんな感じですけどね、はい、こちらちょっとね分かりにくいです。このシートの下が、はい、小さな収納があります。こんな感じです。はい、実はもう一箇所あります。こちらシンクの下にちょっと物入ってますけども、実はこちら給水タンクのみなってますので、この隣の部分が排水タンクがあったんですけども外部につけたので、この部分丸々収納となっております。はい、第5位がコンセントの数で、そして第4位が収納でした。実はすごく大きな収納がもう一つあるんですけども、これ後でまたご紹介したいと思います。これ実は一番大きな収納なんですよ。はい、それでは第3位です。一番こだわった点がまだあと3つあります。第3位です。それではご覧ください、どうぞ。はい、第3位です、シンクです。このシンクにカセットコンロがもう格納されている、ガスコンロが2つ格納されているシンクを選択しました。これやっぱり下にはねこのようにカセットコンロ、カセットガスが入るんですけども、まあ実際使うものがここにある方が便利いいなと思いましてつけてもらいました。そしてねこれは便利がよく、まあこのまま下ろしたらこれでこの上で料理もできますんで、はい、その分少しシンクが小さくなってますけども、まあ十分に手を洗ったり多少の料理はできますので、このサイズでつけてもらいました。実はその横に先ほどのコンセントの前にコーヒーメーカーがあります。いて第2位もうキャンピングカーこだわりオーダーメイドした第2位がもうこれです。家庭用エアコン、私の場合は一体型の中富のエアコンをこの中に格納しております。やっぱりこれ夜ね暑い時これで結構しっかり冷えます。合わせてリチウム化したのでこの電気の持ち時間がだいぶ変わりました。第2位はこれエアコンです。それではキャンピングカーオーダーメイドした時のこだわり第1位です。これも何て言いますか、設備というかオプションというかもうレイアウトなんですよ、このままなんですよ。はい、見てください、常設のベッド、まあこちらで対面で食事をしながらそのままベッド展開せずにこのまま寝れるんです。ハイエースナローサイズで常設のベッドというのがやはりこだわりのポイントなんですよ。
ちょっと大きなサイズのハイエースだったら常設のベッドはあると思うんですけども、ナローでの常設のベッドは数少ない中でもあったんで、加藤モーターさんにお願いして常設のベッド、実はこれ2段ベッドになってます。こちらのベッドの 背もたれを上げたら上が大きな収納になります。これが先ほど言う収納でご紹介した時に後ほどご紹介するといった分の収納部分になります。このレイアウト結構自分では気に入ってるんです。でもちろんこちらの方も2名収支になってますので、ベッド展開できるようになっても、2人の時はこちらの椅子の方もベッド展開します。でこちらのテーブルはこのように自由に動くので、全然邪魔にならないんです。それでは2段ベッドに展開していきます。ご覧ください、どうぞ。それでは2段ベッド展開していきます。はい、できました。常設の2段ベッドが展開できました。こちらが1人、私が常設ベッドで寝る場合はこちらで よく寝ております。そしてこの上がいわゆる収納です。これ全部収納なんで180センチ、もうベッドサイズありますんで、これがかなり収納できます。もうほとんどのものこの上乗ります。本当にこだわりのポイント、この収納、第3位の収納の追加と、それと常設のベッド展開ができるようになっております。もちろんこんな風にこう動きます。本日もご視聴ありがとうございました。こちら南部チャンネルでは自分自身のキャンピングカーをどんどん快適化、まあ本当に改善をしながら進化していきたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。コメントの方もぜひぜひお願いいたします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。